アロハー。皆さんこんばんは。お元気ですか？水曜日の夜、いかがお過ごしでしょうか？今月もやることになりました YouTube ライブ、見に来てくださって本当にありがとうございます。そしてね、アーカイブでご覧になっている方ももういるかもしれませんけれどって何今日はね、リアルタイムでお付き合いできる方たちはどうぞチャットもどんどん書き込んでいただけたら嬉しいと思います。最後までゆっくり1時間ぐらい楽しんでください。今日のねライブのテーマ、毎回最近ねテーマを決めることをやってるんですけれども、お花。ハワイ語でよく多分、アロハ、マハロ、その次ぐらいにお花っていうのがよく単語でね聞くと思うんですけれども、一言で意味を言うと家族、ファミリー、そういう意味があります。でも血のつながった家族だけではなくって、例えば仲間ですよね。友達とか、あとはフラのねフラシスターのことも言ったり、血はつながってなくても信頼できるような、心を許せるような、そんな人のことをお花と呼んだりします。ハワイの人たちはとてもフレンドリーなので、いつも優しくしてくれて、本当にお花のように迎えてくれます。今日はそんなお花をテーマに、いろいろなフラソング選んで歌ってみたいと思います。どうぞお付き合いください。早速としこさんこんばんは、ありがとうございます。ひでちゃんが来た。アロハー嬉しい。もうみんなね、ぜひ今日初めて見る方とかいたら書いてくださいね。アロハーってよろしくお願いします。ではちょっとずつ歌っていこうと思いますが、1曲目は、プアマナというね、マウイ島ラハイナにあるお家の歌です。プアマナってね、家の名前なんですけれども、作者はアームガード・ファーデン・アルリさん、ミュージシャン一家で、ファーデンファミリーのそのお家のことを言っています。愛しの我が家、家族と暮らした幸せに満ちた家、ヤシの木がゆらゆら揺れていて、そのヤシの木の一つ一つが子供たちにねが大切に育てていたという話もあります。お家のシンボルだったそうです。ではそんな曲をお届けしましょう。プアマナ、聴いてください。
がとうございました。どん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 プアマナありがとうございます。あ、中村靖子さんもありがとうございます。いつもいつもありがとうございます。アロハ。まずね、今日はねウクレレをいくつか弾き分けてみようかななんて思っているんですけれども、1本目これ初登場かもしれませんね、ライブで。あんまりちょっと持っておきながらなかなか弾いてあげてるチャンスが少ないんですけれども、かまかちゃんです。じゃーん。ちょっと光っちゃってね、見えますかね。だーん。これはね6弦ですね。6弦のカマカが欲しくってハワイ行った時にね、これは確かウクレレピクニックのね会場でオーダーしたものです。クリスさんいつもよくしていただいてるんですけれども、クリスさんにねどれかいいの選んでくださいって言って、じゃあ僕が選んであげるからっつってその時には手に入らなかったんですけれども、その後ねまたハワイ行く機会があった時に取りに行ってね手に入れて帰ってきたんですけれども、この子をご紹介いたしましたちょっと大きいですよね、テナーサイズ。はい、また後でこれ弾いてみようと思います。あ、イエーイ、モモンガアロハさん名前が可愛くって、モモンガさんありがとうございます。そうなんです、赤のコーデですね今日ね。そうなんかねライブのたびになんかいろいろ何着ようかなと思って工夫しております。今日はなんか元気が出る赤を着ようと思いまして、勝負の赤で赤パン履いて頑張っております誰も聞いてないあ、リコさんプアマラ大好きな曲ありがとうね。かっこいいよねカマカね。うん。あ、けいこさん、あ、つよさん、つよさんこんばんは、いらっしゃいませ。初コメントありがとうございます。あ、レミちゃんもいる、元気。高山からね参加してくれてますね。6弦のカマカのウクレレ、6弦ってどうやって弾くのですか。あ、そうですね、復弦になっているので、普通にねウクレレいつも皆さん弾いている4弦のウクレレと同じようにただ2本押さえるっていうところがあるということですよね。そこ1弦のところと3弦のところが復弦になっていてね、ここの次のこれがオクターブ、こんな感じ、豊かな感じになります。すごくハワイっぽいですよね。フラのバックで演奏したり伴奏する時にはやっぱり6弦か8弦皆さん弾いてらっしゃると思います。私なかなかポコで手がなかなか練習をね4弦のウクレレを弾くこと多いんですけれども、ちょっとね今日は頑張って弾いております。あ、可愛い、似合う、ありがとう。ふふふ。あ、はじめまして、森本由紀子さん、ありがとうございます。はじめまして、嬉しいです。レミちゃんも高山からだね、ありがとう。さあ、こんな風におしゃべりしながらねやっていきます。チャットを書き込める方はパソコンでも例えばスマホとかでも下の方に書き込めるところがあったりね、横だったりするかなだと思いますので、やり方わかる方はね参加してみてください。時々チャットがわかんなくて、なんか私が一人でずっと喋ってるみたいで不思議だったって言われたことがあるんですけど、一応皆様からいただいたコメントにお答えしながら進めております。お断りしておきましょうあとね今日はマイクが新しくなりまして、ここに何かあるなと思った方いらっしゃると思うんですけど、いつもね実はマイクをこの上から仕込んで見えないところで音取ってたんですよ。でもなかなかねうまく取れなかったり、喋ってる声がなかなか通んなかったりとかあったと思うんですけど、今日はどうでしょうか。ガンマイクっていうらしいんですけどねそれで撮っております。喋る聞こえてます？ちょっとよかったらご意見もお聞かせいただけたら嬉しいと思います。あとリップシンクもしてるはずだということなのでね、今日はねちょっといろいろ試しながらやってますよ。じゃあ、続いての曲は、ちょっとしっとりこれまた違う今日はウクレレをね3本弾く、3本のウクレレ弾くからどれがどれだったっけみたいな感じになるんだけど、一応決めて、まずこれはねマツレレです。私の旅のお供
一緒にいろんなところに旅をしている松井玲ちゃんです。松井さんのウクレレです。これはね先月かな、ウクレレのローリングココナッツっていうフリーペーパーがありまして、皆さんこれ知ってますかね。ウクレレ好きな方はきっとこれ見たことあると思うんですけれども、最初にも紹介しちゃいます。じゃーん、ローリングココナッツ。もうウクレレ専門のフリーペーパーなので、楽器屋さんなどに置いてあると思います。ウクレレコーナーの前とかにあるかなと思うんですけど、ぜひよかったらこれね、持ってない方ゲットしていただきたいんですけど、これ表紙は関口さんとサザンオールスターズのね関口さんとサンプラザ中野くんです。そしてインタビューとかいっぱい載ってて、ウクレレの楽譜もいっぱい載ってるんですけど、その中になんと私のインタビューじゃん載せていただきました。チラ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 これぜひよかったらゲットしてみてください。後でまたこの話もしたいと思うんですけどあ、そう、ひまわりね。このひまわりもご紹介したいです。ひでちゃんありがとう。このひまわりさんは実はね、私のライブいつも見てくださってる今日まみさん、金原まみさん、そうまみさんがねプレゼントしてくださったんです。すごい嬉しかったです。ライブの日まで咲いてるといいんですけどって言いながらこのひまわり送ってくださいました。今一つ咲いてて、ちょっと次のねやつがね咲きかけている感じですよ。あと3つぐらい咲きそうです。すごい楽しみにしてます。今日はこの子と一緒にお届けしたいと思います。ありがとうございます。良好、よかった。毎回衣装も楽しみ、嬉しい植木さん、美穂さん、ありがとうございます。初めてです。ローリングココナッツも読んでくださいました。ありがとうございますね。なのでウクレレちょっと今日いろいろと弾きながら、そのローリングココナッツでもご紹介させていただいたこのウクレレです。では、次にお届けしたい曲はですね、お花、家族がテーマということなので、その家族にまつわる曲っていうのをね選択しているんですけれども、2曲目はカボヒクーカプラニという曲です。知ってる方いらっしゃるかな。よくフラでクプナさんとかが踊られることが多くって、何度か私も結構コンペティションで何度もこれ演奏させていただいた思い出のある曲なんですけれども、これはヘレン・デシャビーマーさんの作品で、娘さんの結婚式の時にお祝いとして贈られた曲だそうです。では歌ってみようと思います。そうだ、ちょっと意味もちょっとお伝えしたいですね。あなたは大切な霊、祖父母にとっても親にとってもあなたに愛をたくさん注いできました。アーヒヒの花で結ばれているあなたはいつまでも大切な娘、カボヒクーカプラニよ。ではヘレイアイオベナケクブナアヘミリミリオベナカマクワブラマイヤオエメケア
がとうございました。カボヒクカプラニ、シルキーさんいつもありがとうございます。知ってます、さすがでございます知ってますね。はい、こちらの曲でした。いかがでしたでしょうか。ハワイアンソングはやっぱり歌詞の意味とかね、そういうものを知るとすごくやっぱり深く楽しめるというか味わえるかなって思いますとても素敵な曲でした。かおちゃんありがとう。出遅れました。赤いドレス素敵。赤いドレス好評でございます。結構赤が好きですね私。子供の頃はねすごい好きな色って結構はっきりしてて、もうピンクが好きでやっぱりちっちゃい頃ねもうピンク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 って感じだったんですけど、中学生ぐらいの時はね赤一色でもう何でも赤赤赤っつって赤が自分に似合う色だと思ってねずっと赤を着てた記憶があります。そしてウクレレシンガーになったらなんか青アクアっていう名前で始めたらなんか青のイメージがついちゃってずっと青を聴いていたような感じなんですけど、今はね何でも好きな色着てます。皆さんは何の色が好きですかとか言ってそんな質問しちゃってひでちゃんあったかい歌だねだって。ジェシーさんありがとうございます。嬉しい。今日は沖縄の歌の日、恵子さんの歌声に癒されるぴったりな日ですね。そう今日はねあれ慰霊の日ですね、沖縄のね。そう沖縄の戦争が終わった日なんですけれどもね、その翌日に歌の日コンサートっていうねビギンさんが主催している歌のコンサートがあるんですよね。その話も後でしようと思ってたので今日ちょっとびっくりしました。今ありがとうございます。さあレミさんありがとうございます。さあちょっとずつ歌っていきたいんですけれども、まだ2曲目だね。3曲目3曲目はちょっと面白い曲を選択してみました。なんか家族って言ってジーンとくる曲が多いイメージなんですけれども、次の選択はですねちょっと笑っちゃう感じの曲で、こんな曲もあるんだっていうことでパパシアという曲があります。これは知ってる人いますかね。結構だんだんマニアックになってきた選曲がもういろいろなんか7回目ともなるとねもう曲なるべく被らないようにって言って選曲してるとだんだんこういろんなのが出てくるんですけどそう何曲レパートリーあるんですかってこの間聞かれて何曲なんだろうみたいな、ちょっと分かんなくって数えたことないんですけど、でも自分がね歌詞をまず覚える時に歌の歌詞をこう作るんですよ。それで1枚の A4 にするんですけど、そこにコード振ってってたりするんですよね。でそのフォルダを見たらとりあえず650ファイルあったので、それプラス頭に入ってる曲とか昔やったけどファイルにない曲とか考えるとなんか700曲ぐらいあるのかなとか思ったりしてるんですけど、覚えてるわけじゃないんですよ全部。この曲なんだっけっていうのもあるんですけどでもパチラッと聞くと全部歌えるっていう感じになってるんですね。不思議なんですけど、やり続けてるとそんな感じでタクシーの歌ですか。すごい。彦ママさんさあ素晴らしい。そうパパシアね。ちょっと話がどんどんそれちゃってすいません。パパシアに戻ります。でパパはパパですお父さんのパパですね。これはタクシーの歌ですね。本当タクシーの支払いはあなたよねえ、ちゃんと聞いてるのって奥さんが言ってるんでしょうかね。で人気のお店のシャンパン美味しいけどなんて高いのかしら。でも支払いはあなただからね、よろしくねそういうことを歌っている歌そんなのあります。ちょっと面白いのでこれを歌ってみようかと思います。はい、では皆さんちょっとお父さんたちはちょっと困った感じかもしれませんけど手拍子で楽しんでください川越け香りか
パパツヤお届けしました。どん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 はい、ありがとうございました。ちょっとウクレレの段取り表を見ておりますけど、あ、オッケーオッケー、よいしょ。ウクレレスタンドがね1個しかなくってねいろいろ工夫してやっております。ちょっとお茶を、今日は白湯じゃなくって、いつもこれでねお湯を飲んでるんですけど、今日はねジンジャー、蜂蜜ジンジャーみたいなねすごい美味しいのをいただいたので、それをお湯で割って飲んでおります可愛い曲、可愛い曲ですよねこれ。ぜひ旦那様に歌ってあげてくださいそんな感じですはい、じゃあちょっと次はしっとりもう一曲お届けしたいんですけれども、6月といえばジューンブライドだなって思って、で先月のライブでね一曲ウェディングの曲を歌っちゃったので、今日はちょっと違うウェディングソングをお届けしたいと思うんですけれどもその曲はですね、ヘピリアロっていうタイトルがついてます。ワーグナーの結婚行進曲ってありますよね。ダンダンダダンダンダンダダン、あれになんとハワイ語がついていて、というかつけたんですけど、ですね、神保さんがねハワイ語訳をつけました。このアルバムに入っています。その曲が何年前でしたっけね、これ出たのが2016年に発売されました。まだ多分インターネットとかで売ってると思うので、もし気になる方は探していただきたいんですけど、花嫁さんにアンケートを取って、自分の結婚式でかけたい曲を何ですかっていうね、アンケートを取って、その中から16曲が選ばれていて、ハワイアンアレンジのインストゥルメンタルで全て演奏されてるんですね。勝誠治さんとかね、表谷誠二さんとか、松本昇さんとか、名戸山亮君とか、ナーレイとか、マカラニさん、ちょっと全員呼ばないとここまで来たエバックさん、おもようこさん、エコンマイさんという感じで入ってるんですけど、全部インストゥルメンタルの中で最後に1曲、私がこの、結婚行進曲のハワイ語版ヘピリアローを歌わせていただいていますね。結婚行進曲って実はインストゥルメンタルなのでもともと言葉ないんですよ。なので作詞ですよね。ハワイ語の作詞をしたという神保さんがっていうことになるんですけど、ちょっと珍しいです。これをねウクレレはねゲンズブルー君っていうゲン君が弾いてくれたんですけどね、それが入ってます。これを今日一人で弾き語ってみようかと。YouTube の方のチャンネルでもハワイで歌ってる、山の下でね歌ってるの動画見られた方もいらっしゃるかと思うんですけど、はい、ちょっとなかなかこれ歌う機会ないからちょっとドキドキですねあ、レミちゃんがエピリアロ大好きですって嬉しい。あ、桃名ウクレレさん、以前名古屋のライブに来られた時に買いました。心地よいのでよく聴いてます。ありがとうございます。これ本当にいいアルバムです。もうずっと聴いてたい感じですよね。流してたい。ハッピーな曲ばっかりなんで。そうそうそう。後の曲はハワイアンじゃなくって結構 J-POP です。バタフライ、ラブストーリー、家族になろうよとかね、愛を込めて花束をとか、ひまわりの約束、そんな感じで入ってるので面白いと思いますよじゃあちょっと喋ってるとなかなか歌えないので一曲歌いましょうではワーグナーの結婚行進曲ハワイ語バージョン、花々が咲きそよ風が舞う、二人はここに結ばれる、鳥のさえずりの中キスを交わしたまえ、夫は妻を守り平和に暮らし続けたまえ、親や祖父母にとってかけがえのない礼儀なのだから、花々が咲きそよ風が舞う、
二人はここに結ばれる。ヘピリアロ。ヘピであろう。ありがとうございました。6月結婚記念日の方とかいらっしゃったらね、おめでとうございます。このウクレレ、そうだ、紹介しないでさらっと始めてしまいました。あれこれ今日初だよね。これはちょっと白くて可愛いカーリーメープルの木で作られたウクレレちゃんです。これはね、ウクレレシンガーとして歌い始めた、結構初期の頃はこのウクレレを使ってライブ活動していました。今ちょっとここだけロー G に張り替えているのでちょっと音色が変わったんですけれども、とてもいい甘い音色がしてお気に入りです。これもね、日本のビルダーさんなんですよ。大原の庄司さんっていう方が原木ウクレレというウクレレで作っていたものです。これはお家に遊びに行った時に昔ね、一目惚れしちゃって、このウクレレがすごい可愛いなと思って、でこれは売り物じゃないんだよって言われたんですけど、いや売ってくださいって泣き落として買ったというもうね、なんていう人なんでしょうか。でも今も気に入ってます。皆さんありがとうございます。モモナウクレレさん、違うさっき読んだね。萩原隆一さん、こんばんは。宇都宮以来楽しませていただきます。ありがとうございます。宇都宮も本当に楽しかったんです。またね行く予定があるので、楽しみにしてます。ベルジュンさん見てます。いつもありがとうございます。スーパーチャットもありがとうございます。育代さん、素敵幸せ、ありがとうございます。吉原さん、はじめまして、ありがとうございます。なんか嬉しいです。初めて来てくださる方がね、なんか増えるととっても嬉しかったりもします。もちろんいつも来てくださる方も本当にもういないと私やってきませんので、ありがとうございます。ひでちゃんありがとう。シルキーさん、綺麗なウクレレの音色ですね。ありがとうございます。ちょっといろいろまだまだお家にあるウクレレ紹介しきれていないので、少しずつこういう機会にね、紹介していきたいなと思います。でちょっとここでテーマについてのお話もちょっとしたいななんて今日は思っているんですけど、この太郎さん
タロイモなんですこれね。初めて見た方、このハートの葉っぱ可愛いですよね。これはねお家で育ててるんですけど、なんか結構準レギュラーぐらいこのライブ出演率高いこのタロイモさんなんですけど、結構ね実はねなんか全然育ってないじゃないかって見えるかもしれませんが、株分けしてお友達のところに行ったりしてます。なのでちょっとまた小さくなったんですけれども、このタロイモっていうのはハワイアンにとってはすごく大切なものなんですよね。そんなお話今日ちょっとしようかなって思ったんですけど、タロイモはなんとハワイの神話ではですね、人間のそのハワイアンの祖先と言われています。ちょっとびっくりだと思うんですけどね、天地創造の神、ちょっとそんな話すごいちょっとスケールの大きな話になっちゃいますけども、本当にね日本の神話にすごい似てるところあると思うんですけどね、大地の神がお母さんだけどパパって言うんですね。パパとあとワーケアっていうお父さんが空の神様だったんですけど、その2人がこの産んだと、この地球を産んだって言われているわけなんですね。合ってるかなドキドキちょっと、でそのパパとワーケアが結婚して、そしてハワイ島とかハワイの島々が生まれたっていうふうに言われてるんですけれども、そのワーケアのお父さんとねその娘がいて、その娘とお父さんの間にちょっと子供ができたんですね。ちょっとこの辺ちょっとって急になるかもだけどなんですけど、ちょっとそれは神話なのでそこら辺ちょっとね詳しくは割愛させていただいてですね。でその1人目の子供が死産だったらしいんですね。でその子供をお庭の、どこかに埋めて、でそしたらねその埋めた土からこのタロイモが生えてきたそうなんですよね。でハートのこの葉っぱがねきっと生えてきたんですね。でそのタロイモが生えてきたということは、そのタロイモが子供だと思われたわけですね。でその後にまたその2人の子供が生まれたんですけれども、次には元気な男の子が生まれて、でその子が、最初の人類になるんですけれども、2人の子供としては2番目の子供と考えられている。だから、長男がタロイモで次男みたいな感じでなので、タロイモは本当にハワイアンにとっては兄弟みたいな感じ、大切にされてる。なので本当ソウルフードなんですよね。もうね特別なものなんですよね。だから本当ハワイでポイとか言ってねタロイモをこう潰したものを食べたりすることあると思うんですけど、それはなんか決して残しちゃいけないよなんて言われたことはあります。そのぐらい大切だっていうことなんですね。そうなんかねこのタロイモも話もっと詳しく言うと本当に知ってる方もねたくさんいらっしゃると思うんですけど、葉っぱもなんかこの全部のパーツもね人間のね体のパーツの名前とかついててね、葉っぱのこの真ん中のところはピコって言っておへそと呼ばれていたりとか、ここの茎の部分はハーって呼吸ですねとか言われてたりとか、あとはその下にねお芋があって、そのお芋のところの球根のつぼみの部分っていうちっちゃい部分が、そこがねおはって言われてるらしいんですよ。ちょっとマニアックな話になってきたおは、ね、それがお花につながったっていう話もあるんですね。今の家族っていう意味で、そのお芋さんの周りは、カロなんですけども、そこは親ですかね。親のような感じ存在と呼ばれていて、おはは子供みたいな感じで言われてて、で根っこの部分はね体毛っていうの名前がついてたりとかね、フルフルなんかそんな風に、本当に大切な太郎さんです。だからちょっとこのライブの時はいつも登場率高いですね。すごい知らなかった人もいると思うんですけどびっくりですね。
そんなお話でした。ちょっとお花ということでそんなタロイモの話をしてみました。なんかちょっとタロイモについての話はみんなシーンって感じですけどありがとうございました。ご清聴ありがとうございました。あ、モーさんいらっしゃいませ。大歓迎、初めての人癒されるようだって。かおちゃんありがとうね。え吉原さんもレースリボンいい音色ですね。ありがとうございます。レースリボンってなんだろうごめんなさいまた教えてください。ではちょっとまた6弦ウクレレ登場させてみようかしら。じゃあ次の歌はね、皆さんご存知のもう名曲です。フラで踊る人続出の、よかったら踊っていただきたいんですけども、カウルベヒオケ会をここで弾いてみようと思います。この曲いろんなウクレレでね弾く場合いろんなパターンあると思いますが、2つぐらいだいたい聞き分けるリクエストいただいた時に、普通メレフラで最後のリクエストでやるときはこういう歌うことは多いんですけど、ハパのバージョンもねとっても有名ですね。その、ハパバージョンもうちょっとゆったりした感じなんですけど、そちらのバージョンで今日やってみようと思います。ハパの方はねエンディングがちょっと肝でですね、最後にちょっとタロイモの話が出てくるので、ほいほまいなおのかいないびとはもうからふいっていうところをね、ここがプラスアルファでねカルベヒコ会にあるんですけどもね、ここタロイモのある美味しい食べ物のある、ここにおいでよっていうねフレーズがありますので歌ってみたいと思います。よかったら踊ってください。
からふいえほいほまいなおのかいないびくはもうからふいはい、カウルベヒオケ会でした。踊った人踊ってくれてるといいなと思いながら歌っていました。カーヘアしてたんですけど、一応2回ずつ踊ってる人がいる前提で歌ってみました。一人でこうやって歌ってるとね、結構ハイナだけ2回にしたりはしょっちゃうことあるんですけど、ダンサーのいる時はだいたいもうカウルベヒオケ会2回ずつですよ皆さん。はい、ありがとうございました。あ、そうですか。市場京子先生、ありがとうございます。嬉しいです。勝手にハモってくださってるゆきえさん、ありがとうございます。うららいほうもね、ありがとうございます。何のりこさん、いやちょっと今日フラの先生がいっぱい見てくださってて緊張しちゃう。ありがとうございます嬉しいな。すみません、こんなことやってますマミさん、弾き方違うの初めて聞きました。そうなんです。いろいろねあるんですね。フラソングもいろんなバージョンによっていろいろアレンジができますので、右手のストロークが違うとすごくバリエーション豊かに変えることもできます。面白いですよ。ね。今日は結構真面目に喋ってるぞ。あ、厚代さんの夫さん、鑑賞しながら踊っています。あら、嬉しい。いやー、ありがとうございます。ふみさん、踊らせていただきましたありがとうございます、ふみちゃん。ベルジュンさん、乾杯してね。これ乾杯。そう、ビッグマグカップこれでいつも飲んでます。なんかね、梅雨でね、じとじとしてますね。今は雨は降ってますか、皆さんのところは。今日はちょっと曇ってる感じですよね。洗濯物をさする日がすごい限られてるから、その太陽が出てる隙間にねシャッて干したりしたんですけど、今日ちょっと干してたらうっかり降られてたみたいで地面濡れてて、やられたっていう瞬間今日はありましたさあ、息子さんと一緒に踊ってくれてるかほちゃんもありがとう。じゃあねここで何の話しようとしたんだっけ。そうだ、さっきのねローリンココナッツなんですけど、これ楽器屋さんに行ったらゲットできるんですけど、もしかして人気だとなくなっちゃってたりして、あとインターネットで250円でね購入もできるそうなんですけど、買ってくださった人もいるみたいです。今回ありがとうございます。で私の手元に少しあるんですけど、欲しい方います急にライブ見てる人でまだ持ってないよっていう人いたらっていう感じなんですけど、なんかプレゼントなんかサインとかしてお手紙付きのプレゼントとかしたらどうだろうなんて思ったんですけどね。でもし先着何名だろう5人ぐらい欲しいって人いたら書いてください。お誕生日なんですよくださいとか、6月お誕生日の人とかいたらぜひ書いてください。お祝いしたいと思います、一緒にね。あとねもしいなかったらですね、今日ライブいつもねこの YouTube ライブはもちろん無料配信してるんですけど、チップを投げれるサイトがありまして、これちょっと CM コーナーに入りましたけど急に CM 挟まります。このライブ無料ですけどチップをね投げれるサイト作ってます。そして YouTube のチャンネルの今のこの下のところに多分リンクが貼ってあると思いますので、ここには今出てないと思いますけどこの下の概要欄にあります。よかったらそこからねいくらか楽しかったよっていう感じで投げていただいたら嬉しいんですけど、なんか毎回ねライブやる前にくださる方たちがいて本当に嬉しく思っております。でもし私がその中からちょっと3人ほどランダムに
ちょっと抽選をしてこのローリングココナッツを送らせていただきたいなと思ってるんですけども、よろしいでしょうか。もしかして持ってる方いると思うんですけど、ちょっと何かお手紙付きで送りたいと思います。そして欲しいですいっぱいなんか書かれてる。どうしよう。じゃあ本当まだ持ってないかね。ありがとうございます。すごいいっぱいいるどうしようじゃあ今書いてくださった方の中からさらに3名先着で、今書いてくださったタイミング、レミさん、リコさん、前田敏子さんの3人いいですか。先着ってことで。そうなかったんですね。海老名の楽器屋さんになかったので、じゃあそうします。3名。それプラスちょっとYouTube のライブ今日やる前にチップくださった皆様の中から3名突然送らせていただきます。そちらの方は住所がわかるので、あとの3名はちょっと公式 LINE の方からメールいただければ。でもみんな知ってるかな。みんな知ってる人たちかな。なので大丈夫かな。後で住所を確認させてください。レミさんね、お願いします清美さん、初めてメッセージさせていただきます。恵子さんのウクレレレッスン動画でカイマナヒラやアロハワイを学びました。ありがとうございます。こちらこそ本当に嬉しいです。もうこういう出会いが本当に嬉しくって、本当になんか幸せです。こうやってね、レッスン動画ねすごく人気があるんですけれども、レッスン動画の方は本当にレッスンっていう感じでね、手元だけしか映ってなくてどんな人物かもわからなかったと思うんですけど、こうやってライブを見ていただくとこんな人なんだっていう感じで、なんだみたいな感じだと思うんですけどこんなやつですので、どうぞよろしくお願いします。今ライブになかなか行けないので、ライブをやってる頃はいろいろ地方行かせていただいてることとかあったんですけど、行く先々でね結構 YouTube でウクレレ初めて練習したのがアロハ私の YouTube チャンネルでしたみたいな声かけてくださる方も多くて、すごく本当にやってよかったなって思うことですね、これは。あとそうだ、公式チャンネルLINE 公式 LINE の方からも今日初めてメッセージくださった方がいて、ローリングココナッツを見て知りましたっていうメッセージもあったので、それもすごい嬉しかったです。今見てますか。ありがとうございますね。そんな出会いがもう幸せでたまりません。私そんな人との出会いを食べて生きていますじゃあ次そろそろ歌いましょうかね。話長いね今日ね。次は、ひでちゃん見てるかな。日本語の曲1曲ご紹介したいと思います。お花というね言葉が出てくるので、そこをみんなでお花って掛け声欲しいんですけれども、タイトルはあの島へも行けるというタイトルで、ひでちゃんがねハワイに行きたくて憧れて、ものすごいハワイのこともねすごく詳しくって、絵描いたりねアーティストでもあるんですけれども、ひでちゃんはちょっと病気があって車椅子でなかなかハワイに行くっていうことができないって言われてたんですけれども、その夢をなんと叶えたんですね。その夢を持ってる時に作って歌詞をね書いて、そのハワイへの思いを歌詞に込めて、くれて、でそれを私がなんか作曲させていただいたっていうものがあります。その夢の実現を描いた曲です。一緒にぜひ知ってる方は歌ってください。そしてお花というところは家族って言った後にお花っていうところがあるので、一緒にぜひ掛け声してみてください。よろしくお願いします。ではあの島へも行ける。2、3、4。ほら太陽に両手を掲げて、ほっこりコロコロり体中が温かい、
そっと目を閉じて風を感じたらふわりふわふわりあの島へも行けるこの星に生まれた輝く光たち手をつなげばひとつだよみんな愛しい家族みんなで一緒にお花ゆっくり波の上体預けたらふかりふかふかりゆりかごみたいこの星に生まれた輝く光たち手をつなげばひとつだよみんな愛しい家族さんはいお花空目を開けて香り感じたらついに来たんだよ夢に見たこの島へ夢に見たこの島で僕は笑顔で言うよアロハありがとうございましたあの島へも行けるいかがだったでしょうかひでちゃん聞いててくれたかなあみんなお花って言ってくれてるありがとうあ大好きな曲だってよひでちゃんやったね共作ですお花登場神保さん家そういうことかそう今感想分かりました前にもね一回登場したことあると思うんですけどお花登場だってそうレモさんがここでウクレレを弾いておりましたねソロね映らないように弾くつもりだからちょっとなんかちらっと映ったような感じが映ってましたはあおかしいありがとうございますみんなお花って言ってくれてる嬉しいですありがとうでは、次で最後の1曲となりますあっという間ですねもう9時になっちゃいました今日のんびり喋ってたら、ありがとうございましたお楽しみいただけましたでしょうか、今の告知としてはですね、結構いろいろなことが今動き出している感じで、7月の末7月31日そして8月1日にはですねハッピースマイルコンサートというピンクリボンの、乳がんの検診に行きましょうというね、ことを進めるハワイアンコンサートがあるんですけれどもそちらの方で演奏させていただくことになっています東京公演と鎌倉公演があり鎌倉芸術館だから神奈川公演ですねでありますのであとはもう一つはどこだっけ今すぐ出てこないぜひチェックしてもし来られる方はねぜひお越しください
それとかあと、あと何があったかな。あとねいろんなこと動いてるんですけど、またね後々発表させていただきたいと思います。あと7月のフラレアにもまた新しい神話の朗読と曲を収録付録 CD の方に収録しましたので、そちらもぜひお楽しみにしていてください。では最後の一曲を失礼しますお届けしたいと思います。これはねケアリー・レイシェルというねとても有名なクムフラであり、そして素晴らしいシンガーの方いらっしゃいますけれども、ケアリー・レイシェルがお母様に捧げた曲です。マウイ島のマウナレオという山、その山をお母さんに例えています。大きな愛、敬意を込めて強くしなやかで美しいその山の姿をね。では最後に歌ってみたいと思います。マウナレオ。ヘアロハのマウナレオ、いろひやえけきりふな、こふあうあおのかうか、へかまらにかまえふかういかはのえ、へかまれいかまひわぱいからにえからにえぽひないかおうころかひこのかぽりおるあぽいやえなくわろのへいなひやろあろはえひぽりひれひらにえひらにえへいやくれやろはのまうなれおいかなにおふおふいかまりえかまらにかまえふかういかはんのえかまれいかまひわぱいからにえからにええいやくれやろはのまうなれおいかなにおふおふいかまりえかまらにかまえふかういかはのえかまれいかまひわぱいからにのまうなれおけアロハくいからいアロハアロハありがとうございました。皆さんどうもありがとうございました。今日も、お付き合い最後までありがとうございます。楽しんでいただけましたでしょうか。ね、皆さんにとっての大切なお花、
家族、そんな人を思い浮かべながら聞いてくださってたらいいなって思います。やっぱりねこのコロナ禍でねより家族の絆とか一緒にいるそばにいる人とか、なかなか会えないけれども大切な人とかそういう人のありがたさありがたみというかそういうものがね深く分かったような気がしますね。その思いをいつまでも大切にしていきたいと思います。本当にお付き合いありがとうございました。なんかすごいいっぱいチャットが入ってたんですね。ありがとうございます。今ペラペラとこうやったらすごいありがとう。めぐちゃんだってありがとう。すごいね今日みんな聞いてくれてるんだ。ありがとう。なんか嬉しくなっちゃう。お花だね本当お花。発音お花だね。お花だね。ありがとう。シルキーさんもスーパーチャットありがとうございます。あの日の思い出が蘇ってきたよひでちゃんね。太田ちゃんだ。間に合った。ありがとう。すごい嬉しいです。市橋京子先生は東京公演に参加します。よろしくお願いします。そこでお会いできることを楽しみにしています。かおちゃんもありがとう。ハグしたい。最後にやりましょう。低音も素敵です。ありがとうございます。神話のストーリーも動植物を分け隔てせずに慈しむのも日本人と通じますね。西洋にはない優しさ、歌からも伝わってきます。ありがとうございます。カポさんね。カポっていうものかな。ありがとうございます。なんかすごいそういうことがちょっとでも皆さんにシェアできたらいいなと思ってこれからもやっていきたいなと思います。ありがとうございます。素敵な曲です。ありがとうございます。花穂花穂花穂ようさんもありがとうございます。花穂家族で一緒花穂ありがとうございます。じゃあちょっともう一曲お付き合いください。あとまだ時間大丈夫かな。ありがとうございました。今日もなんかいつもね終わり頃名残惜しくなっちゃうんだよね。一人で喋りまくっときながらさっき冒頭の方でね今日は沖縄の慰霊の日だっていう話がね出たんですけれども、なんと今日それ思ってまして、私もでそれにちなんだ曲を最後に歌ってみようかななんて思っていたんです。初めて聞く方も多いかもしれないしきっと一緒に歌ってくれる仲間も今のコメント見てたらいるんですけれども、これは歌の歌ですめぐちゃん歌の歌一緒に歌ってねこれはね私の本当にソウルブラザーだった山本龍太っていうねミュージシャンがいまして、ちょっともう先にお空に行ってしまったんですけれども、そして向井里あくんっていうねビギンの今ベーシストもやってらっしゃるねあたるくんが作曲して、龍太くんが歌詞を書いたというね名曲なんですけど、これは歌の日コンサートでも歌われていますね。ビギンさんのコンサートで歌ったりして、私も何度もこの歌、歌わせていただいてきました。ある年の歌の日コンサートでハワイアンの日っていうのをやりたいっていう話があって、渋谷のねあそこどこだっけ場所また忘れちゃうんだけどホールでねやりました。そこに出させていただいたこともあって、すごく良い思い出だったんですけど、今日はこの歌を最後になんか歌いたいかななんて思ってぜひ一緒に歌ってねめぐちゃん歌うようだって。まさかその日にめぐちゃん来てくれるとは。あと結構見てる方で知ってる人いると思うんだけどね、龍太くんのこと知ってる人もいると思うし、ナーレのね山本龍太くんねこれ一人で弾き語るの初めてかもできるのがちょっとみんながいっぱい歌ってくれてると思ってみんなの力を借りながら最後歌いたいと思います。では日本語です。歌の歌。僕らが生まれた
この広い大地に果てしない空の下に愛する母のささやくような優しい子守歌、言葉を覚えて聞いたり話したり大きくなってゆく、テレビで見たあのスーパースター、僕にもなれるかな。歌えよ踊れよ泣けよ笑えよ、この星は回ってゆく、忘れないように未来のために響けよ歌の歌、友達ができたバンドを組もうよ、世界も変えられるさ、ラジオから流れる異国のメロディー、なぜか震える夜、恋人ができた、何度抱きしめても切なくてたまらない、僕にできることはスリコードとこのギター、思いを歌にして子供が生まれたこの広い大地に果てしない空の下に愛するあなたのささやくような優しい子守歌、歌えよ踊れよ泣けよ笑えよ、この星は回ってゆく、忘れないように未来のために響けよ歌の歌、歌を歌おう願いを込めて、この星に響き渡れ、忘れないように未来のためにあなたに届くように、ララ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 響けよ歌の歌。ありがとうございました。今日はまさかのなんか日本語の歌の歌という、歌で終わりました。明日はね歌の日です。はい、みんなで歌に感謝をして過ごしていきましょう。ではでは、中村さんも歌の歌嬉しい、龍太さんだ、嬉しい、つながってるんですね。皆さんね、ありがとうございます。どうもありがとうございました。
めぐちゃん歌ってくれてる。またね飲みに行こうね。ほんとほんと。うん。家族仲良くが一番。そうだね、ハグチャンスかほちゃんありがとう。いつも遅くまで家族で見てくださってる方もいて、お子さんと一緒に見てくださってる方も本当にありがとうございました。また7月もやれるといいなと思います。それまで皆さん安全に健康で笑顔で、マスクの下でもねちゃんとしっかり笑顔でね過ごしてくださいね。口角上げていきたいと思います。はい、ではでは皆さん本当にありがとう。じゃあエアハグで、いつも恒例のエアハグっていうのをやってるんですけれども、仮面の前でみんなとハグをして最後お別れしたいと思います。今日も皆さんどうもありがとうございました。じゃあはいハグキャギュギュギュありがとうございました。また来月も会いましょう。マハロー。みんなありがとう。皆さん、まいさんもありがとう。みんなありがとう。バイバーイ。あふいほー。またねー。